よいしょ。わあ、美味しそう。醤油からどう違う。面白いね。まあこれがうまいんだよ。と入れた。そんなに冷たくされてことはまだ。石鹸があるから。すごいまた。そうか。ここ。ありがとうございます。またお待ちしてます。いってらっしゃい。